したんです、ユージンさん。これ何のシャンプー？いい匂いですね。リージどこに行ったのかしら。あれ、もしかして、ジュンさん、危ない。リージ、待ちなさい。私ね、これから初めての打ち合わせなの。そうか、今日だって言ってたな。私頑張ってくるからね。ジュンさん、ユージン、やっと会えたね。チャンスタイム。ジュンさん。ジュンさん。
どうもありがとう。気をつけて。気がついてきたな。じゅんさリーチ。リージどこに行ったのかしら。あれ、もしかして。あ、ジュンさん、危ない。リュウジ、待ちなさい。リュウジ、大丈夫？キュージ。ジュンさん。やっと会えたね、ユジ。チャンスタイム。
私がね、彼のこと好きなの。お前いいな。これからはずっと一緒だよ、ユジ。リーチ。ジュンさん。ユジ。僕たちは二度と離れないよ。もう君を離さない。絶対誰にも渡さないよ。ジュンさん。